波警報が発表されました。ただしに海岸や河川から離れ、高台等のできるだけ高い場所へ避難してください。23時15分ごろ、青森県沖を震源とする地震が発生をし、青森県八戸市において最大震度6強の強い揺れを観測しました。国民の皆様におかれては、引き続き震度6強程度の地震の発生に注意いただくとともに、津波が到着しても、第2波、第3波がより大きくなって到達することもあるため、津波に関する情報に十分注意をし、警報が解除されるまで安全な場所から離れないようにしてください。